主に向かって歌う。私が苦難に遭い、あなたの掟を学ぶことができたのは、私にとって良いことです。詩編119章71節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友人たちよ。正直に言うと、今日の朗読のように抑圧されることを好む人はいないと思います。しかし、抑圧され、追い詰められ、家を失い、屈辱を与えられ、病気が治らないときに、心から感謝する方法を学びましょう。そうすれば、私はあなたの掟を学ぶことができます。詩編119編71節。苦しみの深淵の底に落ちると、多くの人が完全に冷静を失ったように感じます。しかし、天の父は、この苦しい過程から得たいと願う結果を喜んでおられます。私は、バハテラ・ラジャワリヌ・サンタラ・バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌詞の美しい年配の家族、ケシアの賛美に同行して、次の賛美を唱えるよう依頼します。落ち込んでいるとき、私の魂はとても脆い困難が訪れ、心が重荷を背負うとき。それから私は黙ってここで静かに待っていました。あなたが来て私と一緒に座るまで、あなたは私を励まし、私が山の上に立つことができるようにしてくださる。あなたは私に嵐の海を渡るよう励ましてくれるあなたの肩に寄りかかると、私は強くなります。あなたは私が想像していた以上のことを成し遂げるインスピレーションを与えてくれます。あなたが私を励ましてくださるので、私は山の上に立つことができます。あなたは私に嵐の海を渡るよう励ましてくれた。あなたは私に想像を超えることを成し遂げるインスピレーションを与えてくれます。以下の記事の内容は理解できますが、当時私は30代でした。私は献身的な妻、そして母になりました。私の人生は破滅へと向かい、深い奈落の底に落ちていきました。しかし、渓谷の底の岩の上に落ちた後、ついに奇妙な安堵感を味わいました。そこで私は思いがけないものを見つけました。その石は主イエスご自身です。神のみに身を委ねることで、私は残りの人生を、今度は神に頼るものとして再建できる立場にいます。奈落の底でのその経験は、私の人生における転機であり、最も重要な精神的発展の一つでした。アーメン。今日のインスピレーション、賛美は解放された魂の声です。Amazing grace, how sweet that sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Sangat besar anugerahmu, memberi aku selamat. Hilanglah jiwaku dulu di jalan